月刊花田編集長の花田和義です。今一番聞きたいことを一番聞きたい人に聞く右向け右という番組です。今夜のゲストは、八幡和郎さん、徳島文理大学の教授ですけど、とにかく私は百科全書派と言ってるんですけど何でも、伺うとすぐに立ちどころに明快な答えをいただけるということで、非常にありがたい、方なんですけど、今日はですね、習近平、安倍総理は習近平に勝ったと、安倍総理の世界を俯瞰した外交、これについてですね、詳しくお伺いしたいと、こういうふうに思っておりますが、まずその習近平は、安倍総理は習近平に勝った、勝ったんですか。そうですね、まず思い起こしてほしいんですが、2012年の12月に安倍さんはその第二次内閣を発足させてるわけですね、でその1ヶ月前に、習近平さんが国家主席になってるんですね、だからスタートが一緒なんですね、でそして最初の方は圧倒的に、その習近平さんの方が、目立ってたわけですね、なるほど。でだからドイツでサミットをやった時なんかね、なんでその日本の安倍が来てて、中国の習近平が来てないんだと、サミットになってないじゃないかとまで言われたと、でそれからもう一つは日本の、私は偽リベラルって言ってますが、左の方の人たちが、その安倍さんは歴史修正主義者だというふうな宣伝をして、で日本の場合は例えば朝日新聞がそういうふうに書くと、外国の生蔵な特派員はそれ見てまた記事書きますから、日本の特派員がやってるのと逆なことやってますよね。そうですね、でなもんだから、そういうふうな噂がね、ヨーロッパでもアメリカでも流れたと、であんまりもう一つパッとしない、ただ安倍さんが言ってたのは、最初から価値観外交、これ民主主義とか自由だとか市場経済だとか、そういうふうなものに、を共通するような、国々が、連帯して、行こうということを言ったわけですね。大体第一次の時も、安倍総理が一番最初に訪問したのは中国だったんですよね。それともむしろ中国に対抗軸としては、そのインドとかオーストラリアと組むというのがいたんです、ところがインドはずっといいけれども、オーストラリアはアボットさんがその推進者だったのが、親中派と言われるタンブルさんに変わったりして、もう一つパッとしなかったわけです。ところが、今どうかと、で別にね、その安倍さんが反中国だったなんていうことは一回もないですよね。そうですね、申し上げたようにね、最初からだから、第一次安倍内閣の時っていうのはびっくりするぐらい、中国に、との関係良かったんですね、で、中国のね対日観というのをちょっと振り返ってみると、その鄧小平さんはともかく日本を利用しようと、いうことだったですね、で江沢民さんは反日というか、これは本当はね、その江沢民さんはお父さんとかが汪兆銘政権の関係者だというような問題もあるもんだから、あえてそういうところがあったんだけども、意図的にそういうあれを取ってたね。でそれともかくアメリカに対して日本より我々だよというアピールをやって、クリントンがそれに乗ったわけですね、でそれで胡錦涛さんっていうのはもともと胡耀邦さんっていうね、中曽根さんと非常に仲の良かった人の弟子ですから、そんな反日でなかったんだけども、ただその小泉さんが総理になっていきなり靖国へ行ったりいろいろあって、でそうするとなかなか親日に足を踏み出せなかったと。でそれがその著しく良くなったのが安倍さんであり、それからもっと良くなったのは福田康夫さんの時ですね、でところが変になったのはこれは民主党政権の時ですよね、で、尖閣をめぐって大騒動になって反日デモが揺れ動いたのは、その民主党政権で、だから安倍さんはそもそもその民主党政権が日中関係をぐじゃぐじゃにした後を引き継いでるんですね、そこを皆さんあんまり気がついておられないですね、でところがなかなかそのきっかけが良くなるきっかけがなかった。その理由はその習近平さんが日本軽視
うん、つまり敵地じゃないんだけれども、うん、まあ、あるいはよく言われるのはあのバッシングとパッシングの違いっていうのがありますね、だからバッシングはしないんだけど、うん、パッシングっていうかもう相手にしないというような感じだったもんだから、うん、身も蓋もなかったんですね、うん、ところがここへ来て日中関係もなんか気持ちが悪いぐらい良くなりつつありますよね、うん、でも相手にしないと言っても、うん、例えば尖閣に船をよこしたり、まあ、いろいろそのなんていうかやってますよね、うん、まあ、それはただ民主党政権がややこしいことにした後の話だから、それが続いてるだけでエスカレートしてるとは思わないんですね、うんうん、あ、そうです。言論テレビから会員募集のご案内です。言論テレビは内外で起きているニュースを掘り下げ、そこから何が読み取れるか、世界の動きの本質を探ります。求心力が働いているのがアジアであるならば、私たちはこの地域安全保障の枠組み、今世界はこうどっちかというとその遠心力で離れつつあるけども、ここで一つ求心力を作っていくということは不可能ではないかもしれない。皆さん本当に今日本人の頑張り時なんですね。頑張らなきゃいけない。会員になっていただきますと、桜井キャスターの君の一歩が明日を変えると、花田編集長の右向け右の動画をいつでもオンディマンドでご覧いただけます。さらに桜井キャスターのメールマガジンや週刊誌などに発表するコラムもお読みいただけます。正会員登録は月々972円または1年で1万800円です。桜井よし子と共に歩む桜会員も設けました。年会費は一口10万円です。正会員のサービスに加えて桜井キャスターの新刊本をサイン入りでお送りいたします。感謝の集いなど言論テレビのイベントには無料でご招待いたします。皆様の入会を心からお待ちしています。詳しい情報は言論テレビのホームページをご覧ください。花田和之です。今一番聞きたい人に一番聞きたいことを聞く右向け右という番組。キャスターは名編集長として知られる花田和義です。花田編集長の右向け右は毎週金曜日夜10時からです。桜井キャスターの君の一歩が明日を変えるに続いての放送です。その吉田調書なるものをね、そのしかもその調書を公開しろっていうことをね、他の調書も含めて朝日は主張してるんだけど、でも私なんか思うに、その調書をじゃあ朝日が入手してね、公開しろっていうなら、まずてめえからね、この吉田調書を公開したらいいじゃない、全部。番組のテーマは今聞きたいことを聞きたい人に聞く。対談ゲストは今話題の旬なゲストをお呼びいたします。金曜日の夜は桜井よし子の君の一歩が明日を変える、そして花田編集長の右向け右、ダブルコンテンツでどうぞお楽しみください。